短期岬ですね。はい、面白い形ですね。公衆トイレの展望台です。行ってみたいと思います。うわ、これダメですね。スケートリンクになってます。ダメです。ほら、スケートリンク。景色はすごくいいんだけどね。ほら、だから山々とか行きますからね。成砂に来ました。果たしてキュッキュッってなるでしょうか。はい、撤収です。ちょっと湿ってるのでね、成砂高層群展望というところに来ました。はい、はい、フローラーの工場です。すごい迫力。ここにある木がね、この木はちょっと邪魔ですね。はい、工場の展望を見ました。はい、亀の岩です。ここは亀が見えますね。巨大な亀です。すごく景色がいいね。さすがですね。はい、次行きますよ。トトロの岩見えました。波が奇跡のような彫刻を生み出したということですね。見事です。2匹いるんですね。地球岬来ました。わお、おお、すごい、すごい。お見事ですね。すごい。感動しました。もっと高いところ行こうか。はい、金もある。いやー、一番高いところから。うわー、これはすごい。わー、いいですよ。次は鐘乗らしましょうか。はいはい、一時停止してね。はい、こっちの景色もすごい。
はい、ということで測量山に来ました。はい、夜はこんな風に見えそうですね。はい、寒いです。はい、これ NHK の電波塔がありますね。はい、行ってみましょう。はい、山頂広場入り口。よいしょ。はい、測量が来ました。これです。これです。展望塔、展望台ですね。これを求めてきました、私たち。ねえ。これのために室蘭来たようなものです。うわー、景色真っ白で。すごいこれ。ちょっと行きます。ちょっと広角レンズで。はい、広角レンズで切り替えました。おお、これのために怖い、これ微妙に怖い。手すりがめちゃめちゃ低いんですよ、これ。怖い怖い怖い、マジでやばい、ここ。うわー、怖え。うわー、カメラは飛ばさないようにね。危ない。怖えー、怖い。これは手すりが、ね、低いんで、手すりがちょっと低いんで危ないです。腰のとこしかないよ、これ。腰のところまでしか。これ簡単にこれ風吹かれたら下に落っこっちゃいます。うわー、これはすごい怖い。壁際にちょっと、はい、これ雪降ったらやばいっす。はい、いいですか、撮れましたか。撤収。風の音がすごいね、これ。うわー、風の音すげえ。うわー、来た来た来た、風来た。はい、ぜひ来てね。自己責任で来てね。怖い怖い。すごい。撤収です。真っ白でちょっとね。
縮津山公園展望台ですね。来ました。早速、はい、登ってみます。はい、来ました。うわ、真っ白。はい、こういうとこです。はい。ここはね、はい、島が見えてる。はい、見えますね。大黒ね、見えました。はい、次は上橋です。失礼します。来ました。わあ、ちょっと頑張った甲斐があったので、景色がすごく綺麗ですね。迫力あります。おお、そう。はい、じゃあ展望台から見ましょう。風強そう。頑張りました。はい、お疲れ様でした。今日の室蘭エクストリーム展望台巡り、お疲れ様でした。終わります。そうです、これにて終了。室蘭の皆さん、ありがとうございました。ね、ありがとうございました。はい、カット。
fast I messed up. Yeah.